君、これ、このリスト、まあ、政治家さんと一緒になってるので、すごい分かりやすいんですね。このようにこんな、この菅原先生と親しい政治家と、練馬区の方で、その他がちょっと載ってる、こんなリスト作る人は、まあ、普通の常識では菅原さんしかいないんです。今、調べてるということですね、ので、その結果は理事会に報告していただくということでよろしいですか。経済産業大臣、菅原一秀君。しっかり調べています。本田平直君。ですね、これ、恐縮ですが、静粛にお願いいたします。選挙区の方にね、物配るのもやめましょうよ、こういう。これ、うちは配ってやめた大臣もいるんですよ。たらこ、すじこ、かに、こんなもの配ってですね、そんな不公正な方が、この関連疑惑のさなかの経産省を引き入れるとは当然思えないです。で、さらに言うとですね、ここに、私、言っておきますけど、これ、でたらめだととても思えないです。なぜかというと、元秘書さん本人とお会いして、大臣の横で、この人はメロン、今年はやめると、この人はこういうの、話は当然ですよね。政治家さんもなかなかこう人気がなくなると、メロンもらえなくなったりしてるんですよ。こういうことを作業したっていう証言を私は秘書さんからもらってますから、まあ、その調査がどうなるか、しっかりしたいと思うんですけど、もう一点、公職選挙法だけじゃなくて、こういうことをしたら、きちんと政治資金規正収支報告書に載せなきゃいけないんですね、やったとしたら。で、私、ここに、北海道のある物産店、まあ、メロンを買われたのか、カニを買われたのか分かりませんが、78万円相当の領収書を持ってます。で、これですけど、ちょっとちゃんと載ってんですかね、あれ、ちょっと待ってください。平成19年8月2日に北海道の稚内の物産店から、自民党東京都第9区選挙区支部、75万8000円お品代という領収書を、持ってます。これは昨日これもお渡ししていると思いますが、第9区選挙区、第選挙区支部の会計に報告されてますでしょうか。経済産業大臣、菅原一秀君。先ほどのお話だったそのリストでございますが、今、調べております。平成18年、今、11年、12年ぐらい前のものであります。したがって、今にはに私も確認できないということで、しっかり調べたいと思っております。で、今のお話ですが、この領収書に関して、その収支報告のお話でございましたけど、平成19年の収支報告書には、いわば保存期間がもう過ぎておりましたものですから、昨日の時点で確認できなかったというふうに受け止まっております。本田平直君。ですね、公職選挙法違反、政治資金規正法違反、まあ、ダブルで疑わしいので、昨日の夜、しっかりと資料を出して、私は調べてくれと、今日までに言ってたのが、調べられてないわけで、しっかりとですね、理事会に報告をしていただきたい、来週は参議院もありますので、報告をしていただきたいと思います。非常にですね、疑わしいことだらけでありますので、こんな感じでね、関電の疑惑なんか、経産大臣の下でやれるととても思えないんで、しっかりと事実関係明らかにしてください。さてですね。